タイル。おお。二つばっかりあるやろ。二作タイプですね。今変わるね。食べられる時もありますけどね、やっぱりアジの方が多いですね。気になるもん。そういう食べ比べした。うん。ダブルです。どうあげようかな。よいしょ。はいはい、わかったわかった。よいしょ。ちょっと持ってくれますか。